Go!
の前にうまい。聞こえないのか。春口でいかった先頭も大丈夫だよね。はい、座ってみなさい。ね、ちゃんと相撲使うんで。顔がして多いよね。交代頑張れ。そう。そう。オッケー。フリーフリーフリー
落ち着いて落ち着いてうまい
こいつ前にはない。誰からやってるさ。多分気持ちは捕まえてはいけない。ウォーター後ろ。ナイス。レフリー。コーナー終わってからで。はい。あ、すいません。コーナー終わってから。お前が
出るんだって次出たらレフェリープレーで30アウト27イン
ヨタさん大丈夫ですか？
あと10分。あ、ごめんってなりました。何もないからな。おい。お願いしゅう。見たな。ちょっと持って気分がね。頑張って、あと10分。
7番アウト。3番イン。どっちにしろ。よし
ダメ男まで来て。ジュリーちゃん。見に来たから。はい、もうまだ来てダメ。はい。来てダメ。はい。ちゃんと礼儀やるんだから。ジュリーちゃん。来なさい。最後にちゃんと挨拶して終わりなんだよ。あ、そういうことか。だからダメなんだ。やっぱあっちゃん、あっち側行く。相手を称えなきゃなんだ。ダメ。ありがとうございました。